今回はですね、このパズルを紹介します。もともとこのパズルですね、僕は 3D プリンター用にデザインしたものですけども、それを気に入ったパズル作家の方が、こういうふうな形で木製で作って販売されています。ウェブサイトからすでに購入できるのでちょっと紹介したいと思います。でこのパズル、ここに3つ穴がありますね。で、この穴ですね、オクトーバー、サタデー21となってて、今日の日付をですね、穴が開くように、全部のパズルのこのピースを埋めても3箇所穴が開くので、この穴の場所をその日付にすると OK という、そういうパズルです。で、当然このピースを全部外すと、こうなってて、こういうふうに、曜日、月、あと日付となってるので、そこから今日の月、日、曜日のところが空欄になるように開けるという形なので、普通のパズルですね、一回解き終わると解き方分かっちゃうと面白くないんですけども、組み合わせが2500通り以上あって、で、それを毎日日替わりで楽しめると。一応7年ぐらい経つと一周しますけど、それを全部覚えられるというのは無理なので、実質的にはずっと一生遊べるというふうなパズルになってます。で、ちょっとやってみたいと思います。で、ピースがたくさんあるんですけども、今日は、10月21日土曜日でしたので、まあそこに合うように、ピースをはめていくというふうになりますね。まあ例えばこういうのを、これちょうどここが10月土曜日なので、ここが合うように入れて、あとはまあ適当に、まあここも全部これで埋めようというふうにして埋めていきます。これも入らへんみたいになって、なかなか難しい。1時間ぐらいかかることが多いですね。で、ちょっとなかなか辛いので、それの答えを出すウェブサイトを作ってるので、ちょっと紹介すると、こんな風な、画面が出るようなウェブサイトになってまして、で、これのところで、このマウスで、このソルブってところを押すと、こういう答えが出るというものですね。で、これ、いくつ出すかっていうのが変えられるので、ヒントを出せます。これ、例えば、5ピース分ヒントを出すというふうにしたら、こういうふうに置き方がいろいろ変わってヒントがたくさん出ます。で、それのうち例えば、まあこれぐらいで1回解いてみようかというふうにしようとします。じゃあこれに合わせて解きたいので、これに合うようにピースを置いてみます。1回全部外して。こうかな。っていうのがヒントの置き方ですね。で、これに合うようにあと置いていくという形になるので、そうするとこうで、あ、できましたね。こんな風に答えができたという形になりますね。ちょっと答えを合わせてみましょうか。これが今出てる盤面ですけど、このバーを伸ばすと合ってますね。今ちょうどこれが今僕は作った回答。まあヒントたくさん見ましたけど、でこれがコンピューターの計算した答えの1個です。で、ある日付に対して答え1個とは限らなくて、答えは何通りもあるので、このソルブを押すと何通りもありますというふうなパズルですけど、まあなかなか難易度高いんですけど、このヒントも出してくれるので、まあ、ヒントで例えば残り3つ4つぐらいにすると多分子供でも遊べるし、ちょっとそこまではなって人は2個ぐらいヒント出して解くと、かなり難易度はそれだけでも下がります。で、このパズル出来上がると、これに切り込みがあるので、ここにこのスタンドを差し込みますと、こういう風に出て、カレンダー、その日の日替わりカレンダーにもできるという、そんなパズルです。ウェブサイト、フランスのウェブサイトから海外に発送してくれるので、ぜひ検討してみてください。以上です。